秋田マルコラスの第一圃場です。やっと雨の合間に秋田マルコラスを植えることができました。第一圃場は870本ほど植わってます。この後第二圃場、そして後上の第三圃場に作付けいたします。元気に育っております。